新しい NIED の地震情報が入りました。最大震度は震源地、福島県沖、最大震度2、マグニチュード3.5、深さ 40km。現在地の予想震度 0.0。福島県沖で地震発生中。推定される最大震度は2です。마지막수신입니다. NIED の最終報が入りました。最終報、推定される最大震度は福島県沖、最大震度2、マグニチュード 3.4。現在地の予想震度 0.0。 도달까지 2분 이상 남았습니다.